皆さんこんにちは、スンダモンなのだ。欺瞞に満ちた西側社会への不満からテロリストになったのだ。爆弾を体に巻きつけて自分もと爆発するのが僕の使命なのだ。というわけで、生まれて初めてディズニーランドに来たのだ。国家中枢や要人は警備が厳しいので、こういう平和ボケをした民間人が集まる場所を狙うのだ。それにしてもみんな楽しそうで幸せそうな顔をしているのだ。僕の人生で一度もしたことのない表情なのだ。正直ちょっと羨ましいのだ。僕も生まれる家や環境が違ったらこんな風に幸せそうに笑えたのかな。ぐすん、涙がこぼれてくるのだ。ぐすん、ぐすん、うぐ、うぐうぐ。でも、もういいのだ。こんなものはすべてアメリカが僕たち貧乏人を搾取して作り上げた偽りの幸福なのだ。こんなもの、僕はいらないのだ。次に目覚めた時、僕は天国にいるのだ。天国で真の幸福に包まれるのだ。天国では美味しいものをお腹いっぱい食べられるのだ。天国では綺麗で優しいお姉さんが僕のことを目いっぱい甘やかして愛してくれるのだ。そして安全で清潔で静かなお家で好きなだけ眠ってもいいのだ。すべてハーパーが恵んでくださるのだ。ハーパーは偉大なのだ。僕がこの腐敗しきった世界でどれだけ頑張ってきたか、どれだけ孤立し虐げられ、血と涙を流してきたか、ハーパーはすべてを見てくださっているのだ。ハーパーの愛と力は無限大なのだ。死ぬことなんて何も怖くないのだ。それでは行くのだ。ハッキンアメリカ、ハッキンジャパン、ズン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 。